わしも若い頃はボスマーケットで商売したものよ。今ではすっかり隠居の身じゃがな。うん。このお店はグランセルでも美味しいと評判のお店なのよ。私、このレストランでお食事するためにボートから来たようなものね。とても美味しいですわ。グランセルでもこれほどの料理を出せるお店ってあるかどうか。うん。まあ、オートから来た人なんだね、この人たちは。そうか。ハーケンモンのモルガン将軍に会いに行くか。うん。正直、お前さん方が市長の依頼を引き受けてくれて助かったわい。最近になってから、事故や魔獣絡みの事件が続発していてな。気な臭いね。確かになんか街道の魔獣っていうのが多いね。一個来る前に途中で解決したし。どれも大きな事件じゃないが、うちに所属する遊撃士は出ずっぱりなんじゃ。ああ、それで2階とかに誰もいないんだ。正直手が回らなくて、他のギルドに応援を頼もうかと思っていたんじゃ。なるほどね。そうで、そういうことか。あ、なんか変わった。ああ、道ね。そうで、待って、こうね。これで依頼達成だね。ああ、800ミラもくれんだ。助かるね。うん。なんか変わってたな、今。なんか先輩化したにいんのか。手が空いてるときは常に自分の仕事を探せと教えただろうが。おしゃべりしてる暇があったら工具の整理でもしやがれ。ラックス先輩ね、厳しいね。はい。そっか、すいません。おしゃべりしてるとまた怒鳴られちゃうので。そっか、変わってないと思って押してた、ごめん。それをオーバーオールカメラに収めようと来たのに一石も入ってこないってどういうこと。変わってんな。そっかそっか。ちゃんと変わってんな。そっかそっか。鳥飛行の人ね。鳥飛行ね。俺たちが待機ってことは本社もまだ状況をつかめていないのか。それともすでに飛行船がここへ向かっているのか。これだけ長い間説明がないってことは何も分かっちゃいないんだろうな。うん、そっか。まあ、軍がね、情報を隠匿してるから、隠してるから、飛行船公社にも情報が入ってこないってことか。しかも捜索も行けないんだろうね、軍に邪魔されて。なるほどね。ちょっとな。よくアンテローゼとうちを、比べるお客さんがいるけど、まあ、違うんじゃないの、客層がそもそも。わざわざ言うまでのこと、までないことね。あっちはお金持ちよ。こっちはお金のない人用よ。うん、そうだよね。客層違うよね。もっと市民向けというか民衆向けだよね。大崩壊って知ってるかい。知ってる。知ってる。大崩壊うんぬんかんぬんのなんか雪男いたよね。この大陸には昔高度な動力技術で栄えた文明があったんだよ。ところが大崩壊と呼ばれる天変地異でその全てが消失したんだ。ラクリモサか。ファルコムゲーってラクリモサをよく起こすのかな。よく、同じこと言ってる。うちを比べる。あそことうちは別物で比べるもんじゃないよな。安くてそこそこうまいもんが食えるのがうち。格式ある高級料理とサービスを楽しめるのがアンテローゼ。お互い競争するような間柄じゃないんだよな。そうだよね。僕はオーブメント工房を経営していたんだが取られたよね。ある時借金を作ってしまい返すことができなかったんだ。その借金の方に店を取り上げられてしまった。マーケットから出発してせっかく夢を実現できたと思ったのに。そっか、お先真っ暗か。ミラノさんが急に休暇をくれるなんてどうしたんだろう。シモン君は悩んでるな。飛行船が動いてないから仕事にならないのかな。忙しい時はあれもこれもやりたいって思うんだけど、いざ休みになると何もできなかったりするんだよな。まあ、仕事難しいね。仕事を趣味にするのがいいのか別に趣味を持つのがいいのかってのはまあそれぞれだからだけど、仕事って結構自分と関係ないところで取り上げられる、この人みたいに取り上げられることがあるから、仕事だけ一辺倒だと結構きついとこあるよね。自分の管理下にない状態だと。会社を経営してるとかだったら別だろうけど、ちょっとそういうところあるよね。うん。そういう意味では普通の人は仕事以外にやっぱ趣味を一つ二つ持っとく方がいいよね。ゲーム実況とか始めてみてはいかがでしょうか。謎の勧め。おや、
皆様方、お嬢様、市長にはお会いになられたようですね。依頼の件で何かございましたらいつでもこちらにお越しくださいませ。皆様はいつでもお通しするようにお嬢様から伺っております。まあ、関係なく入ってるよね。全く関係なく入ってるけど、ね、ガシャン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 入ったけど、あら、ここにいるサラちゃん。お嬢様って美人な上にすごく頭が良くて凛々しいんです。もう私の憧れなんですなんかあれだね、サラちゃんはすごいなんかフレンドリーな感じだねいいな、好きだな。今回の件、あ、ここリラちゃんの部屋。お嬢様、ああ見えても随分気に病んでいるようです。強盗事件が相次いだ矢先のことですから、遊撃士の皆さん、どうかお嬢様にお力添えを。このリラからもどうかよろしくお願いいたします。メイベルちゃんすごく慕われてるね、本当にいろんな人。遊撃士の皆、このリラすごい慕われてるな。まあ確かに手腕はわかるしね市長っぽい、市長っぽいわ。ブレイサーの皆さん、いい報告を期待していますわ。メイベル市長になってる。モルガン将軍にお会いしたらよろしくお伝えくださいね。はい、結構ベッド奥張ってんね、なんかベッドすごいとこに入ってんね、なんか密閉されてるね。寝相悪いのかな、落ちないようになってんのかな、あれで寝相悪かったりするのかな、メイベルちゃん。商人ってどうしたらなれるんだろう。さあ、少なくとも日曜学校の算術ができない人には無理ね。しょぼんしょぼんしょぼんか。ウェーベル市長は若いが商人としてもなかなかのやり手での政治手腕も素晴らしいし、わしら市民の自慢じゃよ。ふわっふわっふわっふわ、しかも美人じゃしの。そこがメインか。数字が苦手な商人なんて聞いたことないわ大人びてんな。名前なんつった、大人びてんな。ミーナちゃん、ミーナとハリーいいコンビだな、なんか。そっか、待って待って、変わってた。一口に商人と言ってもこの町にはいろいろな商人がいるんだ。あ、終わっちゃったよ終わっちゃったよ。鳥の毛とかなんか言ってたじゃん。終わっちゃったよ。そっか。今のメイベル市長は前市長殿の娘子でしてな。若さゆえか荒っぽいところもあるのですが父親に負けず劣らず見どころのある人物ですぞ。うん、そっか、市長さんの名前が出たからみんなに市長さんの評価みたいなのを聞けるのね、関連する話を。市長が礼拝をメイドに任せるなんて前代未聞の話だわ。局長も気になさっていないし、全くもって嘆かわしいことです。市長だからこそきちんとしていただきたいのに。ああ、ローゼさんにとってはあんまり評価高くないんだな。結構なんかこう商人の血筋が入ってるんで、願うとかそういうんじゃなくてもっと現実主義的なところがあるのかな。そんな感じのところがあるのかな。そんな印象だけどな。え、メイドさん、ディナ、仕事が終わったらまずお食事をした後にマーケットで服を見て、最近あの店評判なのよね、デザインも可愛いし、新作出ていないかチェックしなきゃ。うん、普通に楽しもうとしてる子がいた。違うか、ここの掃除をしてるのか。そっかそっか、そういうことか。仕事が終わってってスタッフさんか。そっか、そもそも昼間って別にホテルにいねえな、冷静に考えるとみんな出払ってんのか。そっかそっか、そういうことか。ここで商売を始めるときは市から援助を受けられるんだぜ。あ、そうなんだ。じゃあちょっとなんか言われても仕方ねえな、金額に関して。ちょっとここと言われても仕方ないね。へえ、ボスって本当に商売の街よね。そうね、レーブル市長の父親の代から市がここを講演するようになったのよ、なったそうよ。俺たちが身一つでやってきて店を持てたのもお嬢さんや前市長のおかげだな。それなのにお嬢さんには迷惑をかけちまって、ボス商人の治りだぜ。おお、なるほどね。そっかそっか、そういう感じなんだ。おお、値段は、そして変わったのかな、わかんねえ、変わったのかな、ちょっともうわかんないけど変わったのかな。リンゴ20、20、安くなった気もするけどな。俺たちは自分の利益を追求していただけだ。全くもってお嬢さんの言う通りだね。危うく商人の道を踏み外すところだったよ。
ビジネスというのは利益を追求しなきゃいけない側面もあるからな。てかそれがメインだからな本来は。ただ商売ってみると信頼関係っていうのも正しいような。難しいね。あ、ドルシーさん何してるんですか。ドルシーちゃん撮ってんの。みんないい顔してますね。あ、いや生き生きしてるでしょ。はい、こっちに笑顔ください。ダメだ、集中して聞いてない。聞こえてないみたいよ。いつも通りだな。うん、相変わらずすごい集中力だね。ナイアルさんもどっかにいるんじゃないの。じゃあさて先輩の指示通り資料用の写真撮っておかなきゃ。さ、先輩。同じか。私はもともと王国軍の士官だったんだ。どうしても夢が捨てきれず思い切って店を開いたんだよ。妻には反対されているが理解してもらえるよう頑張るさ。娘は今の商売の方を喜んでくれているしね。なるほどね、もともと軍の人だったんだ。くすん、何を買えばいいか忘れちゃった。あ、初めてのお使い。母さんに頼まれたのに。一度お家に戻ろうかな。戻ってんのかな、しばらくすると。カトリアさんね。私最近この店の手伝いを始めたんですけど、まだなかなか慣れなくて。お客さんを呼び込むのも実はまだ恥ずかしいんですよ。そうだよね、ああいうのって結構勇気必要だよね。なんかイースでもいたな。イースでもなんか妹がこれ、ね、頑張って声出そうとしてる兄弟いたな、エタニアに。いけませんねこのままじゃ。そっか、まあ、慣れは必要だよね。あのお店のお姉さんのけなげな笑顔がいいんだよな。ファンがつき始めてるぞ。ファンがつき始めてるな。笑顔が見たくて一日に何個もカステラを買っちゃったよ。固定ファンつき始めてんな。大丈夫か、ファンぐらいにしとけよ、ファン止まりにしとけよ、つきまとうんじゃねえぞ。あたしは青空市場の時代からここで商売をしているんだよ。ああ、なるほどね。マーケットの中じゃサイコさんさね。サイコさんか。サイコさん、へえ、大ベテランなのね。シェッシェ、もう40年以上前の話さね。その頃ここはこんな立派な建物じゃなかったよ。そうだよね、これ天井があるんだもんね、建物の中で。ボースも随分変わったが、ここの熱気は今も変わらないね。なるほどね。ここを通りかかるとつい寄っちゃうんだよね。毎日来てるからどこに何があるのか店の人より詳しい自信があるよ。ルアンまで歩いていくには山を越えないといけないな。それは絶対に妻が嫌がるだろうし。あ、でもこのままじゃ宿泊費が随分かさむよな。あ、まあ悩ましいね、そういうのも。旅行するときは、旅行するときに宿にお金をかけるか、それとも宿は安く済ませて見て回ることにお金をかけるかっていうのはやっぱ選択があるよね。人によるけど、そういうのあるよね。お忍びでここで参ったのですが、見て回るといろいろと珍しいものばかり。皆様こういう場所でお買い物をなさるのね。クレアさん、なんかお嬢様っぽい感じだね。位高い人っぽいけど。うふふ、旦那には悪いけど飛行船が止まったのはラッキーだわ。あー、エーデルさんね。はいはいはい、巡礼した人ね。さっき話したのも巡礼した人か。だってこれでゆっくりショッピングを楽しめるもの。これ旦那の方か。そっか、シガローだっけ、こんな名前だったっけ。でもそうか、見た目的にそうだからこのペアだったか。そっか、巡礼してた人だね。エーデルさんはエーデガルトのイメージがすげえ覚えちゃったからさ、印象強くて。うちのお店には商品には女性ならではのアイデアを詰め込んでるんだ。そこら辺の商品には負けないよ。まあ確かに。確かに。確かにな、ここら辺確かにな。そうだな、女性ならではかもな。フリッサさんと関係あんのかな。フリッサさんは似てるけど。さっき市長さんが来ていろいろとアドバイスしてくれたんです。商品の並べ方やお客さんとの話し方を子供の僕にも丁寧に教えてくれました。その後食器も買っていってくれたんですよ。あー、本当にできる市長だわ。できる市長やな。市長さんマーケットを時々見舞いに来てみたいです。そっか、商人の娘やな、本当できるな。
わしゃ掘り出し物を探すのが好きでな。骨董品が並んでるの、並んでるといても立ってもいられないの。じじ。地に点々は読みづらい。月に一度マーケットの店一軒が市長から表彰されるんですよ。そうなの。そんなんあんの。月一しかも。先月一番良心的な店としてうちの店が選ばれましてな。いやいや、やる気が湧いてきましたわい。なるほど、あの市長さんもいろいろと工夫してるのね。へえ、若いながら支持されているのもうなずけますね。すげえな、メイベルちゃん。すげえな、本当に手腕すげえなそれ。はあ、売り上げ上げた店とかじゃないんだね。良心的な店を表彰してんだ。なるほどね。それは評判もつくしいいよね。なるほどな。広告の品を確実にゲットするにはマーケットが開く前から並ばないとね。これって初歩の初歩よ。ああ、行列できちゃうけどな。大丈夫か、転売ヤーとかいないか。大丈夫か。転売ヤーとか出てきちゃうよ。まさかこんな簡単に自分の工房が手に入るなんてな。世の中ってのは賢い人間が生き残るもんだな。あくどいことしてんなこいつ。ああ、俺もな、借金か。そっか、トキコちゃんの件があるからな。大丈夫か。こいつから買いたくねえな。こいつからは買いたくねえな。こいつの店が変わってから買いてえな。絶対取り戻すイベントあるだろ。知らないうちにリガードが天使になっていたようだ。私は自分の技術を追求するのみ。仕事の環境さえあれば誰が天使でも構わない。ああ。どっちだろう。嫌がってんのかな。でも構わないとは言ってるけど、なんか嫌がってその言い方しない。俺も若い頃はボスマーケットで店を出したよ。今でもマーケットに行くとやっぱり懐かしい感じがするな。若い奴らにもどんどん頑張ってほしいよ。なるほどね。ミラノさん、消えた飛行船にうちのおとんが乗っとったそうや。そういうこと。有力商人ってそういうこと。自分で予定しとった商談はどないすんねん。はい、いや、それよりちゃんと生きとるんやろか。ああ、簡単には死なないと思ってる。女性なんだよね、この口調で。しかもすごい綺麗な女性なんだよね。なんかすごいな。立ち位欲しくない、ミラノさんの。どんな人かちょっと立ち位欲しいよね、お母さん。そんな、あの人が乗った飛行船が消えたなんて、どうしたらいいの。全然。あ、でもミラノさんうろうろしてるから言うて気にしてるんだな。これ落ち着きないもんね。今までずっと座ってたりして落ち着いてたのにうろうろしてるもんね。これは落ち着きなくなってるから心配してんだな、言葉とは裏腹に。そういうことか。なるほどね。絶対お母さんの血を受け継いだよねこれ。痛めはお母さんの美しい血を受け継いだよ、ミラノさんは。絶対中身はお父さんになんか仕立て上げられたけど。どんなお父さんなんだろう。生きてるでしょ。親父が死んでることありえないもん、うちのカシウスが。カシウスブライトが死んでることはありえないから。生きてるんだろうな、出てくるだろうな、ミラノさんのお父さんも。楽しみだな。あら、和解した。まったく、うちのじいさんと来たら何も言わずに出かけたまま何時間も帰らないんだよ。本当に鉄砲玉なんだから。なんか言い合ってんな。ばあさんはなんであんなに怒りやすいんだ。血圧が上がって健康に良くないぞい。優しいな、心配はしてんだ。一応心配はしてんだな。あ、違うんだ、ボルドー。我が家は代々このボースを起点に貿易を行う商人でしてな。なんか聞いたことあるな。ボースではこの私とトリノという男がしのぎを削ってきました。あ、そういうこと。ところが最近トリノの娘であるミラノ城。あー、トリノ家なのね、ミラノさんは。そういうことね。メキメキと力をつけてきましてな。なるほどな。なるほどな。今は見事に三つどもえ状態なのですよ。なんでだよ。なんで鳥の家の方でさ、新しい勢力が生まれてんだよ。一致してねえのかよ、親父と。親父の方に力貸してないの、ミラノさんは。三大勢力になっちゃってるの。なんじゃそりゃ。なんじゃそりゃ。気強そうだもんな。ミラノちゃんも少し前までうちに遊びに来ていた可愛らしい女の子でしたのに。リオンさんね、今では立派な商売敵なんですよ。
うちのアルベールにもあれくらいの気概を持ってほしいわ。アルベールは男の子ですか？息子か。息子にもミラーちゃんくらいの気概を持ってほしい。アルベールさんどっかにいたっけ？2階にいる？アルベール。アルベールさんだ。父と母さんによくミラノ姉さんを見習えって言われてるんだ。年下か。でも僕は商人になる気なんてないんだよ。ルアンに行って王立学校で勉強したいんだ。なるほどね、そういう感じか。あ、ミラノ姉さんには子供の頃よくいじめられたんだよな。やっぱ気が強いんだな、ミラノさんは。あの見た目で、あの美しい見た目で気が強いのか。そっか、なんかいいねそれ。そっか、なるほどね。いや面白いな、やっぱ街の人の話面白いな。これちょっとずつリノンさんのさ、見合い話とか進行してるのが超面白いなこれ。